Bonjour à tous, bienvenue dans mon cours de français. 皆さんこんにちは。今日はですね、フランス語の動詞の devenir を勉強したいと思います。Aujourd'hui, on va prendre le verbe devenir. devenir というのは、主な意味は何々になるという意味なんですが、活用はですね、以前に勉強した venir、来るですね、と一緒で、その venir の前に de をつけるだけです。venir が devenir になった感じですね。で、使い方としては、最初に習ったêtre、何々になる、何々であるというêtreと同じような使い方です。つまり、主語と、属詞、つまりですね、属詞っていうのは形容詞とか名詞ですね。それをつなげる役割をします。例えばですね、彼は医者であるというのは、il est médecinというふうに、être を使って言いますけれども、それを例えば彼は医者になるというふうに言いたかったら、il devient médecin というふうに、être を置いた場所に devenir を置くことで、何々になる、医者になるというふうに言うことができます。それでは実際に、この devenir の活用と使い方を見ていきましょう。Allez, on y va! はい。では、devenir 何々になるという動詞なんですけれども、主に4つの使い方を覚えておいてください。まず1つ目は、誰々が、形容詞の状態になるという使い方です。で、2番目はですね、誰々がある、職業とか身分になるという場合に使います。3番目がですね、状況が、どうなるのかとか、人がどうしているのかとかいうふうな、疑問形で、使います。4番目はですね、何々するのはますます何とかになっているという時に、この devenir を使います。ではですね、まず、活用の形を見ていきます。いつもの通り、主語も一緒に覚えるようにしてください。devenir の、直接法現在形の活用です。Je deviens, tu deviens, il devient, elle devient, on devient, nous devenons, vous devenez, ils deviennent, elles deviennent。はい。こちらは、je と tu、私と君のところは、最後は s ですね。で、彼、彼女、私たち、on ですね。のところは最後は te になります。で、nous devenons, vous devenez, et そして、ils deviennent はここは n が2つ、重なるのに気をつけてくださいね。ですから、この do がなければ、venir の活用と全く同じですね。je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent, elles viennent が、venir の活用でしたので、それにただ前に do をつければ、全く一緒です。それではですね、一つずつ、使い方を見ていきたいと思います。1番目、誰々が形容詞の状態になるという用法。avec l'âge, il devient difficile。これはですね、彼は年とともに気難しくなっている。気難しくなるというような意味ですね。ここ、avec l'âge。l'âge っていうのは年なので、年と一緒に、つまり年とともに、年を取るとともにという意味ですね。で、il devient、彼は何々になる。どうなるかというと、difficile。difficile っていうのは困難なっていう意味なんですけれども、人で使う場合には、気難しくなるとかいう、そういう意味ですね。il devient difficile。はい。これで彼は年とともに気難しくなっているというふうな意味になります。もう一つ。cet enfant devient de plus en plus calme。この子は日に日に穏やかになっている。はい。cet enfant、この子供。ね。devient de plus en plus。de plus en plus っていうのは、日に日にという意味ですね。ますますとかいう意味です。で、devenir どうなるのかっていうと、calme。calme っていうのは、穏やかなとか、静かなっていう意味の形容詞なので、devenir calme で、穏やかになる、静かになるという意味ですね。
なので、これは、この子は日に日に穏やかになっているというような意味になります。はい。最初にも言ったようにですね、devenir の使い方は、être、何々にであるという、être と、使い方が似てまして、主語とですね、属詞、例えば形容詞とか、名詞ですね、をつなげる、役割があります。だから、例えばここ、il devient difficile は、彼は気難しくなる、気難しくなっているという意味ですけれども、ここ例えば être にした場合、il est difficile、彼は気難しいという意味になりますね。だから使い方としてはとっても devenir と être は似ています。はい、2番目、誰々がある職業、身分になるという用法ですね。Je voudrais devenir astronaute。はい、これで私は宇宙飛行士になりたいという意味になりますね。je voudrais というのは、voudrais というのは vouloir という動詞の、条件法現在ですね。ここは、voudrais というのは、丁寧な言い方ということで条件法現在が使われていますね。で、devenir、なんとかになりたい。何になりたいかというと、アストロノート。はい。これは宇宙飛行士という意味です。で、何々に、職業になりたいという時にはですね、devenir の後に冠詞はつきません。例えば、je voudrais devenir un astronaute とかいうふうに、冠詞を入れることはありません。そのまま、職業、身分などの名詞を置いてください。例えば、私は先生になりたいだったら、je voudrais devenir professeur。で私は医者になりたいだったら、je voudrais devenir médecin。このように、devenir の後に直接、冠詞を入れずに、職業の名詞を置きます。ただしですね、形容詞、職業の前に形容詞がつく場合には、冠詞を置きます。例えば、elle deviendra un bon avocat。はい。これは彼女はいい弁護士になるでしょうという意味ですね。ここは devenir の、単純未来形になっています。で、例えば彼女は弁護士になるでしょうであれば、elle deviendra avocat というふうになるんですけども、ここにもし良い弁護士になるでしょうというふうに、このように形容詞、bonですね。ここでは良いという形容詞がつく場合には、前に、冠詞、on が、つきます。彼は何々になる、職業になるという場合ですね、アボカとかメッツさんとかアストロノートとか、職業は全体的な塊、グループとして、表されているんですけれども、そこにですね、良いとか悪いとか、かっこいいとかいう形容詞がつくと、その職業全体が、一人の職業人に、限定される、個別化されるわけですね。なので、形容詞がつくと、一人のというふうな、不定冠詞がつくようになります。またですね、例えば彼女は彼の、妻に、なるでしょうとかいうときも、elle deviendra sa femme。ここは所有形容詞ですね。さという所有形容詞が、つくこともあります。3番目、事態状況がどうなるのか。人がどうしているのか。これはですね、くという疑問代名詞を使って、彼女はどうなるのか。つまり、彼女はどうしてるんだろうというような、表現をすることができます。例えば、que devient-elle？これを直訳すると彼女はどうなっているのか、どうなるのかっていう意味ですけれども、これはつまり彼女はどうしてるんだろうというような、意味になります。もう一つ、qu'est devenu mon portable？これは、devenir の、複合過去ですね。devenir を複合過去にするときには、être を使いますね。avoir ではなくて、être プラス過去分詞という形をとります。これ、devenu というのは devenir の過去分詞ですね。これで、私のポータブルっていうのは携帯電話ですね。私の携帯電話はどうなったのかというのが直訳ですけれども、つまり私の携帯はどこに行ったんだろうという意味になります。はい。4番目、最後の使い方ですけれど、何々するのはますます、なんとかの形容詞の状態に
なっているという時にもこの devenir を使います。例えば、il devient de plus en plus difficile de trouver un travail。はい。この il はですね、彼ではなくて非認証の il なんですね。で、il devient なんとかなんとかってここに形容詞を置いて、de なんとかなんとか。で、ここに、動詞を置く。で、ここの場合は、il devient de plus en plus difficile。これ先ほども勉強しましたけれども、ますますだんだんって意味ですね。だんだん難しくなっていると。で何が de の後ですね。de trouver un travail。これは仕事を見つけるということなので、仕事を見つけるのはますます難しくなっているというような、言い方になります。この何々するのは難しくなっているという場合には、非認証のいるなので彼とは訳しませんよって言ったんですけれども、さっきのavec l'âge, il devient de plus en plus difficile。これとちょっと比べてみたいと思いますね。で、こちらの方は、年齢とともに彼はますます気難しくなっている、気難しくなるというふうに、彼というふうに訳しました。こちらはですね、difficile というこの形容詞の後に、何も動詞が続いていないですね。こちらは、deの後に、動詞の不定詞、活用してない形が、来てますけれども、こちらの場合は、何も動詞が続いていません。ですので、こっちは、彼は形容詞の状態になるとかなっているというふうに、いるを彼というふうに、訳すことができます。もしくは、これは彼ではなくて、それという場合もありますね。例えば、avec du temps, il devient de plus en plus difficile。で、avec du temps っていうのは、時間とともに、年月とともにっていう意味ですけれども、il devient de plus en plus difficile っていうふうな、例えば文章があったとしますと、例えばその前に友達と仕事の時間外に、仕事のメールに返事しないようにするのって難しいよねっていうような話をしていて、そしたらその後に、例えば、確かに、avec du temps, il devient de plus en plus difficile。確かに、年月とともに、時代とともに、それって難しくなってるよねっていうふうな、いうふうに言う場合には、このいるっていうのは、それ、前に言ってたことを受けて、それというふうに訳すこともできます。このようにですね、il devient、またはもしくはçaとも、言えるんですけども、ça devientの後に、形容詞が来て、その後に de、何々動詞の不定詞が来る。こういう構文の場合には、何々するのは形容詞の状態になっているという、ふうに、いるは非認証なので、彼とは訳しません。これではですね、例えばこの devenir、ここ devenir ですけれども、これが être でも一緒ですね。こういう構文があります。il est 形容詞。de プラス動詞の不定詞。ここ例えば、形容詞に同じく difficile、難しいっていう形容詞を入れたとすると、il est difficile de なんたらなんたら。なんたらなんたらするのは難しいというふうに言うことができますね。だから、構文の形的には全く、上と一緒です。ここが、devenir であれば、何々するのは難しくなっているというふうに訳しますけれども、ここがêtreであれば、何々するのは難しいというふうに訳すわけです。はい、最後に、もう一度活用をおさらいしておきましょう。Je deviens, tu deviens, il devient, elle devient, on devient, nous devenons, vous devenez, ils deviennent, elles deviennent。はい、以上が、devenir、何々になるという動詞の使い方と活用でした。devenir は特にですね、しばらく見なかった人とかの近況を尋ねる場合とかによく qu'est-ce qui devient とか qu'est-ce qu'elle devient とかいうふうに、使いますね。これを、qu'est-ce qu'il fait とか qu'est-ce qu'elle fait っていうふうに、彼女は何をしてる？彼女は
彼は今何をしてるっていうふうに言うんではなくて、やっぱりどっちかっていうと、devenir を使う方が、多いですね。qu'est-ce qu'il devient? qu'est-ce qu'elle devient? というふうに使うことで、彼女どうしてる今とか彼はどうしてるっていうふうな、使い方になります。はい。それではすべての主語で、活用できるようにしっかり覚えてくださいね。Merci beaucoup et à très bientôt!